手のひらや足の裏に広がる赤い斑点。これは性感染症の一つである梅毒に感染した患者の写真です。梅毒は梅毒トレポネーマという細菌が原因の感染症で、キスや性行為によって広がります。主な症状として全身に発疹が出るほか、発熱や倦怠感が現れることもあります。日本性感染症学会の理事を務める医師によると、梅毒は自覚症状が出にくいため気づくのが遅れるケースが多いといいます。梅毒の怖いところは、症状が1回出ても勝手に消えていく潜伏期っていうのに入りますので、そうすると一見治ったようになってしまいます。でも実は感染力はあって、そこでまた移っていることもあります。国立感染症研究所の調査によると、今年報告された梅毒の感染者数は先月23日時点で1万人を超え、現在の方法で統計を取り始めた1999年以降で最も多くなっています。年代別に見ると、男性は幅広い年代で感染していて、女性は20代の割合が高くなっています。福岡県の感染者も今年に入りすでに428人と急増しています。なぜ今梅毒の患者が増えているのか。やっぱりマッチングアプリのワンナイトのようなですね、そういう性行動が、広げる、要因にはなっていると。原因の一つと考えられているのがマッチングアプリです。こうなんでマッチングアプリ入れられてるんですか。暇つぶし暇つぶし彼女が欲しかったんで、その時はとりあえず出会いだと思って、出会いを求めて若者を中心に広がるマッチングアプリですが、見知らぬ人と出会うため当然リスクもあります。あ、でもやりもく多いできたよね。やりもくの人とか多分いるから。取材中に多くの若者の口から出たやりもくという言葉、性交渉を目的として近づく人を指す言葉です。そういう目的でやってるんじゃないですか。だって会って遊ぶだけじゃないじゃないですか。もう多分お互いもそういう目的で会ってると思うから。抵抗とかないんですか。抵抗とか多分ないと思うんです。だってやるためにやってるから。絶対マッチングアプリであって、そういう性行為をして、なんか何日後かに海が出たりとか、痛いとかですね、はい、それで検査に行ったらかかっとうみたいな。また最近増えているのが妊婦の梅毒患者です。月に1人ぐらい梅毒の患者さんが来るようになっています。妊婦検診で見つかった方の場合はですね、4分の3の方は無症状です。妊娠している母親が梅毒に感染すると、胎盤を通じて胎児に感染する恐れがあります。先天梅毒と呼ばれ、川内氏によると治療を受けた母親のうち 14% が胎児にも感染していたということです。胎児が感染すると流産になったり、目や耳など体の発達に後遺症が残ったりすることもあるといいます。母子感染は、抗生物質のお薬だけでは防ぎきれないというところがすごく心配なところです。ここまで流行しているとコロナではないですけども、いつ移ってももうおかしくないという意識を持っていただいて、ちょっとでも何か症状が変な症状があったときに、すぐにちゃんと検査を受けることが一番大事です。